こんにちは、エルビアン TV。 エルビアン TV のレイアンとユです。今日は何をやるかと言いますと、嫉妬神経衰弱です。まあ、あのね、有名な YouTuber さんの千葉なんチャンネルさんとかがね、生み出された、まあ、嫉妬をね、神経衰弱にしてゲームで消化していこうという企画になります。はい、リスナーさんからも嫉妬神経衰弱をやってほしいっていう風にドリップいただいたので、ちょっと今回やることにもなりました。まあね、ちょっとバチバチにねなってしまうかもしれないんですけど、まあルールは簡単、こんな感じです。ドン。まあ過去を引きずらずにやりましょうという、はい、まあ、ゲームになるので、結構ね、人の過去とか知りたくないっていう人の方がやっぱりカップラ多いと思うんですが、ね、まあ、そんなことを気にせずね、バチバチ飛ばしていこうと思います。レッツスタート。ゆうちゃんのにはゆ、れいやんのにはれと書いてあります。できました。エルビアン TV 最初はグーじゃんけんぽい。はい、これしよう、引きたいと思います。読みます。キャッシュカードの暗証番号は好きだった先輩の誕生日。初めて好きになった女の子からもらった手紙を未だに手帳に保管している。ちょっとイラッときますこれ。元カノと使っていた大人のおもちゃを今でも使っている。これはね、複雑だよね。まあ、私は友達とシェアしてるってこと。これ私も知ってる友達だよね、多分ね。そう、うん、はい、で次、今でも関係を持っていた人の写真をフォルダーに残っている。これね、捨て、あれでしょ、ゴミ箱に入れられないんでしょ。保管してんだよね。はい、引きます。あれ、これ引いたんじゃない。イエイ、初めて好きになった女の子からもらった手紙を未だに手帳に保管している。すごい、とっても一途っていうことですね。ぐちゃぐちゃにすぎない？これとっても一途ってことですね。イラつく。まあ純愛ですよ。はい、どうぞ。その頃はね。はい、私ね、これどこにしまったけど、これ今まで関係を持った人の写真をフォルダに残している。揃った。よし、捨ててください。今まで関係を持っていた人の写真をフォルダに残している。まあ、これ実際にね、消してもらおうかなと思います。よし、次私が引きます。元カノとは年2回春と秋にディズニーのチケットって。元カノと使っていた大人のおもちゃ、今も持っている。これ、さらった2枚。はい、今の現時点のスコアは、いいかい、やめねえよ。ユーが早く破って。2レイ1捨てやがれ。じゃあ引きます。あ、元カノとは年2回春と秋にディズニーのチケットをプレゼントしていたこのクソ野郎、なんてこった。なんてこった。山ができるね、嫉妬の。ユウ、早く聞いて。初めての彼女からの記念日手作りカードを今でも大切に持っている。めっちゃ凝ってあったんだよね。
余裕を手紙あげたことあるよね。それも全部取ってやるよ。今まで行ったデートスポット過去の人と行ったことがあるところが多く、その度に思い出してしまう。あ、これふざけてるね、マジで。これね、私ね、一番嫌い、結構嫌いなんだよね。これ行ったことあるって言って、行ったことないよみたいなこと言ってるけど、行ったことあるな絶対みたいな感じの反応するときある。よし、引きます。元カノとは同棲は付き合ってすぐした。キャッシュカードの暗証番号、好きだった先輩の誕生日、キャッシュカード、重大な事実が発覚しました。ピンポンパンポン。一度プロポーズされたことがある。ある。マリカ、いや男の人。ああ、おめでとうございます。ありがとうございます。ドゥン、違った。よし、キャッシュカードの暗証番号は好きな先輩の誕生日。このバカ野郎、誕生日なんてクソくらいだ。ディズニーのチケットクソ野郎。一度プロポーズ、あれ、一度プロポーズされたことがある。ダン、揃いました。破ってください。実はまあ私が勝つんだけどね、このゲーム。実はレイアンは一度結婚していたことがある。ありません。はい、元カノとは付き合ってすぐ同棲した。さよなら元カノ。勝ったぞ、イエーイ。いつの間に私抜かされたの。ゴリラも、いつの間に私抜かされた。はい、予想外の事実もたくさん発覚した嫉妬神経衰弱でした。仲直りしよう。過去はね、過去だからね。まあそれはね、過去に嫉妬しても仕方ないっていうところではあるので。ちょっと初めて知ったこともある。初めて知ったことしかなかった。むしろこれは聞いたことないやつばっかりだった。初めて知ったことあるね。てか別にさ、こうタイミングないって言わないよね、こんなこと。言わない。マジさ、お互い様。まあということでね、楽しかったので、みんなも、まあ、みんなにおすすめしないかな。おすすめしないね。マジでおすすめしない。はい、じゃあこの動画が良かったらグッドボタンとチャンネル登録お願いします。ツイッターとインスタグラムは下の概要欄にあるので、ぜひチェックしてください。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。